レモネードがなんか初めて飲んで感動して、レモネードって美味しいんだと思って、だからレモネードのはいアイスを食べます。なんか初めて食べる。じゃーん美味しそう。いただきます。うん、うん、うん、結構酸っぱい。これキューってなる、この辺が。美味しいよめっちゃさっぱりだね。公演の後にめちゃめちゃいい。おいしい。はい、ここがキューってなる。おいしい。うん、レモンのさ入ってるわ、なんか入ってる、皮かな、入ってます。おお、時間忘れようよ、ドボンしてるみんな。うわ、じゃあ19分にやります。19分にやります。19分、うん、10時19分。おいしい、これ酸っぱいけどおいしい。うん、これです。美味しい。うん、19分ちょうど。うん、ネイルかわいい、夏みたい、見て生えてる。なんか明るいよ。この調子で服も明るくなったらいいねって誰かに言われた。誰だったかな。服も明るくしなって。うん、夏みたい、夏だね。うん、うん、もうすぐだよみんな。うん、おいしい。明日はね、エイト公演だから。どうだ？お、二人いました。ナウとナウのカードの人。ありがとうね。疲れてないですか。うん、疲れてない、疲れてないんだけど、明日さ意外と久しぶりの8公演、3週間ぐらいも空いたよね。だからドキドキしちゃう。ということで次行きます。22分で行きたいと思います。ドボンやってます。今来たよって方、何が22分ってなるから、ドボン時間合わせ配信ですね。ケン、今日はお疲れ様配信です。何味のアイス？レモンです。うん、うん、おいしい、これおいしいな。
また見つけたら買おうかな。明日ビンゴも放送だね。だってうん見てね見てね、皆さんのおかげで出れましたね。ちょうど何の時期だったんだろう、熊本とピアリーナで続いてる時期だもんね。全然私はどうやってないから、ウーハンが本校に動くこれかなるは審査員です。あって言っていいんだっけ、みんな知ってるね、うん、見てください。うわ、うん、ちなみにし、なんか私は審査ってよりはなんかイチャモンつけたのかなわかんない何が正解かわからないんだけど、ゲストがいますから、ちゃんと審査してくれる方が。で最後になんかポロッて言うだけだから、あんまり、うん、うわ、どうも。ありがとうございました。わあ、失敗。おいしい。うん。わあ。もうちょっと可愛く食べれないかなってぐらい。25分やります、次アイス食べてる声じゃないのよね、うん、顔もそうだけど25分、みんなをドボンしたいと思います。いつの間にか減ってるってね、え、アイス早いよ、なくなるのアイス、うん、嘔吐が強くなった説、そうなんだ。でも嘔吐、確かに嘔吐ってなんかスピーディーに出すじゃない、それだけでも強いよね、なんか雰囲気、この人オートだとすぐ分かるもんだって俊敏にカードが出てくる、うん、あ、ピークピーク、うん、あー溶けてきたよね、手に乗ったやばい、25分が来ちゃう、アイスだらけやねん手が、うん、おなるのカード2人います、ありがとうございます。ちょっと近くにウェッティあったのでなんとかなりました、ありがとうございます。酸っぱかったな、なんか最後の方もうピークに入ってた、あーあー違った、勘違いだったわ、まるちゃんって誰？まるちゃん？まるちゃんって誰だ？ななしちゃんかな？
あ、ドボンしてる。ありがとうございました。美味しかったね。また食べましょう。アイス次いきます。ドボンは28分に行きます。28、3×3 でさようなら、さようならって確かに言うね私。ドボンでね、アイス食べたくなっちゃったってごめんね確かに確かに。プレゼント応募券なるちゃん応募したよ。だってありがとう。たまに確かにクッキー割ったら抽選券私たちもらえるけど、私たちは抽選できないよね多分、うん、そうなのよ。あと1分くらいです。 K 公演いつ出るって。今日出たよ次いつ出るって分かんないな、私にも分からない。ただ明日は8公演ってことは確実です。みんな知ってるよね。今日の稽古公演もありがとうございました。ちらほらねいました。うちを持ってくれたり、あのペンライト持ってくれたり。あ、目の下に何かつけてますか。つけてますね、キラキラね。確かになんかついてるように見えるよねこの感じだと。大丈夫です。公演楽しいよね、ほんとあっという間に終わる。やばい、明日久しぶりなんだけど大丈夫、大丈夫かな。練習しなきゃって思ってる。ドボンしてるけど。お、2人なるの写真です。写真だってカードありがとうございます。どうもこんばんは、こんばんは、こんばんは、どうもどうも。全公演に出てほしいだって、やば、できないんだ。次はいつだろうってね。うん、まだ前回対戦中、長いね。うわ、全員ドロー2投げてきたな。なんと一人だけ枚数がすごいことになってるよ。なるは確かにあれ出たいなって思う。手綱癖ありすぎて、手綱公演ね、やってみたいですね。手綱公演、はい、ドボンの、ドボンに夢中になってるとさ、あのこっちの喋ってる内容がさ、あーと何喋ってたっけみたいになっちゃう難しいね。鉄なね、鉄なで、あのロープ握ったりしたいな鉄なでロープ握ったりしたいな。あとはバーコードもいいな。でも私バーコードじゃなさそう。グローリーデイズやりそう忘れちゃったな、だいぶ前にやりましたね。32分にやります。次、遠い空の砂さだらずずずずら溢れ出す、あらららららら、ララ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 ラ、わーわー、全然振りも出てこない何踊ってるのかわからないいつかやったよね私ね、いつかやりました。ほにゃほにゃしてます。うろ覚え感半端ない。それな、
そう、私今日あんま時間合わせしてないね、うん、私自分もねめっちゃ最近ずっとただドボンしちゃう、時間合わせでもなく、だからもうみんなにもう数こなせばみんなに会えるんじゃねっていう方式でやらせてもらってます、ドボンは。だから結構ねやってるよね。そう、うん、アメピーやりたい、やりたい、実はやりたい、実はやりたいんだよ、やりたい、やりたいんだよね。そうやりたいな、いつかやろう。時間合わせする前に会えましたってね、そういう方もいると思う。ちょこちょこやらせてもらってます、やらさせてもらってます。嵐の夜ね、それはチーム B やない、あれやりたい、あれロマンスロケットチーム B といえばハンマーよな、ハンマー、あれ誰にも会えてないんで私のカード一人もいない、あれ32分だよね、時間が心配になる。どうも、あら、ナロ推しの世界もあるらしい。うわやばい、確かに公園にマジいっぱい出たいね今年の夏はって言ってるけど、どうなるのか、果たして。夏休みって2回公演？そうなんだ、マジやばい、2回公演は大変やな2回公演は大変。あ、すごい、ドロー2でドボンできるってすごいね、それはそれで奇跡よね。うん、カラコンかわいいね、だってカラコンつけたことないよ次の時間は35分にやります。みんな終わってるかな、前の試合大丈夫ですか、終わってますか、みんなが終わってるかわからん。適当に褒めていいってわけじゃないからね、みんな、みんなとりあえずこれ褒めればいいってわけでもないからね、カラコンみたいに見えるんだね、へぇ目を写したいけど、ほら何もないよっつってもわかんないよね。でもね、なるもね、カラコン入れてみたいっていう実は夢がある、夢があるんだけど一回さ、サステナブルで、サステナブルのジャケシャって確かね、カラコン入れなきゃいけなくて、で入れてるメンバーが結構ほとんどだけど、私は入れてないんだよね、リタイアしました、入れられなくて、それ悔しかったです。ってことで、あのカラコン入れたい、うん、目にさ入れるの怖くないか、普通にコンタクト入れられる人すごいなと思う、うん、なんかね目にこうはあの来てるのが分かるじゃん、自分の指がこう来てる来てる来てるそれが怖い。あ、2人とね、あのお会いできてます。今いいよ、ドロスリー、あ、ドロスリー投げていいよ、あ、ナイス、ありがとう
私あの小学校1年生の時にあのそうプールで、ね、目開けられなかったからさあのこれめっちゃよく喋ってるかも。なんかよく喋るやんって思われたら嫌だな。よく喋ってるも同じようなこと。私はそうもうこの間も言ってなかったみたいなことをよく喋ってるよね。そう私は小学1年生の時はずっとあのプールサイドにいたっていう。プールサイドにバケツかなんか桶みたいな持ってずっといた。顔つける練習からしなさいっていう足暑かったから日陰に行ってやってたな。ちびっこの話です。次は39分がいいかな。余裕持って39分、39分にしとくか。39分 OK。 なんなら夏はいつも言ってる。え、そんな。確かにプール入れないよって、金槌だよってね。そうなんだよね。だからプールに最後に入ったのは小学生だから、でも10年入ってないですね。プールダメなんですなるちゃん小さい頃から悪魔の実の能力者だったのか。なるほど、そこの考えに行ったことは初めてでした。初めてです。私大好きなんですけど、ワンピース。あ、なるほどね、そういうそういう言い方もあるのかって一つ今日学べました。いい言い方ですね、ありがとうございますなるほどですね39分です。皆さんよろしくお願いします。海行きたいですか？行きたくないです。私は海には行きたくないです海楽しめないから水族館とかの方がいいです。動物園も好きです。あ、でもキャンプとかはねいいなって思ったりするんですけど、虫によく刺されるので普通に旅館に泊まりたいどこにも行きたくないですね。何の話？海行きたいですか？からここまで広げられました。普通がいいです。でも分かる、絶対ね私あの好きだと思う。キャンプとかの方がいいと思う。うん、海より山ですね。でも山より室内です室内でさ卓球とかしたいな。全然できないけどね、ラリー続くかわからないけど卓球したい。楽しそう。あ、早い、ドボンだ。ありがとう。3人ともなるだった、ありがとうございました。見てるかな次いきます。早かったです。私は、皆さん終わってますか？次は42分にやりたいと思います。いけるかな。私はいけるんだけど、みんなの平均ドボン時間ってさ、でも3分あればいいかなと思ってる。3分おきぐらいに私 やってるから、2分くらいには終わるのかなって。うん、メッセージ変えるか。何にしよう、何にしようかな。使ったことない言葉にしてみよう。なんだろう、使ったことない。あ、すごい、使ったことない、絶対に言わないでもあろうセリフになってます全然言わないようなセリフがありました。うん、42分。
見ましたってみんなちゃんと見て、すごいね、見てくれてる。ナルト対戦したことないって、対戦しようや。42分に私は押すからね。黒い服は輝ってくるらしいよ。マジ？やばいじゃんそれ。自分から来てくださいってやってるようなもんってこと、私のこと。そう言いたいの？そうだよね。黒しか着てないんだよね。やばい。ほんと。確かに。明るい色。明るい色着たらさ、ね。確かに。なあ。明るい色もいいけど、たまにね。あれ？あ、一人いた。あ、だいたい2分から5分ってやっぱドボン時間ね。それな、やっぱそんくらいかかるよね。黒だと熱吸収して熱くないって。でもなんか白の方が反射焼けするみたいな。うわっ、6枚いけますか。いけてる。すいません、なんかいっぱい出してしまって。うわー、スキップ返しでもいいんだけど、うん、あ、全員なる推しのとこもあるって。なんかやっぱまたタイミングずれてきたかも。ちょっと一回自更新しよう、サイト。上がりを目指さないからさ、上がりも入れようかな。私は自分が上がりを、何、上がりにならん、絶対にドボンをしたいから、ドボンしに来てるからさ、なんか上がりで自分は終わるのがさ嫌でって言う思ってたけど、上がった方が絶対効率いいよなって確かに思う。長ったらしくなるからどんどん。ってことで、これからやっぱ上がりの線も考えようかなって思った。上がりを目指しましょう。確かに言ってる。ドボンって上がりが正解なのって思うよね。上がりを目指しましょうってあんな推奨してるもんね。46分にしておきますかね。確かに上がりを目指してやってるんだね。でドボンができたらもっと高得点だよねって、でそれに加えてドボン返しをやったらもっと高得点なんだよねって言ってるってこと。何が一番さ、でもやっぱ基本は上がったら一番いいんだろうね。うん。分かんないけど、人生ゲームも私あれ勝ちとかないよね。でも人生ゲームって、人生ゲームって早くゴールした人が勝ちみたいなとこあるけど、最終持ってるお金で決めたりもしない？なんかだからそれと一緒？どっちも目指してやってる感じ？いや私2番目にあれだねってゴールだけど、いやお金は1番目の人より持ってるよっつって、人生ゲームみたいな話？ごめん何言ってるのって言われてる。確かにすごいね、話そらしてしまってるよね。ね、人生ゲーマーだからもう何でもいいよね。楽しいよね、毎度違う人生送って小学校の頃、なんか小学校の頃にあの友達、お姉ちゃんの友達の家に人生ゲームがあってだったかな。でどっか友達のお家で人生ゲームをして、人生ゲームがすごいすごい楽しくたのね。だからさ買ってもらったもんね、人生ゲーム。うん、ずっと人生ゲームやってたよ、二人で、妹と二人でとかもう決まってくんのよそれもうマス、何マス出たら何のセリフかも覚えるぐらいやってた。ガチ勢よね。うん、
でも家族でもやってたね、うん、2人でやるとねもうすぐ終わるからね、あれ2枚分あってもすぐ終わるからね、あれ。あ、2人います、こんばんは、どうも。うん、楽しいよね。いつか配信でやってたね、やってた、またやりたいな。うわー、ドボンできそう、私どうだろう。あー、いや、それでもできそう。あー、ドボンしたいです、ドボンしたいです。そうだった、上がりを目指すんだった、やばいやばい、またドボン欲が勝手に出てきちゃって。やっぱそうだよね、上がりを目指しましょう。だからな、明日はそうだね、リラもいるよね、公演。そうそう、でもリラさんとは実は3日に1回くらい会ってます。えっ、ドボンされちゃった、残念。あー残念、また頑張りましょう。アイテムゲットしました。なるほど、次行きますか。ボーナスタイムです、負けられません。50分にします。次上がり目指して頑張ろう、欲を持たずに、ドボンまで行くっていう欲を持たずに。あれ、時間変わってない、難しいテロップ、ピピピはあ、次は50分やって1万回プレイしてる、なるしてるかな、なるも言ってそう、そんぐらい。結構私もさ、ドボンよくやってるからさ。あ、そんなことなくて全然、あ、でもいや、とはいえ結構やってるよね。5000円はいってるよ、5000円はいってる。うん、なかなか壁が分厚い。そうだね、ビクトンも動かないぜ、順位は。なかなか大変です、でもみんな頑張ってくれて、いつもありがとう。なかなか壁がほんと分厚い、でもなんか僅差よね、意外と僅差っていうけど、僅差なのかもしれないけど、結構分厚い壁ですってことで。あれですか、ため息すると幸せは逃げる。あー、私は毒素が出てると思ってますそういう考え方です。あ、私のカードだ。でもユリナって書いてある、この人ユリナ、仰天、仰天推しじゃん、ありがとうございます。私のカードでやってくれてるんだ、ありがとう。物はいいよ、うん、確かにそういう考え方よ、大事大事。ぬ、あー今度から毒素出してるって言おう、だって流行らせんのそうそう、いい考えでしょ。たまに出るじゃない、でもなんか
参考にして。あ、上がられました。次いきます、次いきます。次は何分にしようかね。おっ、53分。なんで変わってないんだ。 OK 押せてないんだろうな。うん、 OK、 yeah。 難しい戦いだ。あと1週間くらい今月って頑張ります。53、なる押しにめっちゃ当たりましたって。嬉しいね。そういやナルト見てる？すごいもう違う角度からの違うお話が来ましたねナルト見てないナルトまだ見てない、止まってる。いつから止まってる？私3月ぐらいからさ、あれだよ、マジ無理舞台からなんか突っ走ってきちゃって、そこまでなんかずっとアニメを見てないですね。ワンピースでさえも全然2ヶ月分ぐらい多分溜まってる。お、なる押し全員かと思いきや3分の2ですね。あ、4分の3って言った方がいいか、自分入れて。そう、やばい。まあ、でも見たい気持ちもあるけど、見たらまた気になっちゃうっていうのもある。やばい、ドロー2出しちゃったみんな頑張っていこう。あー、なるほど。ドボンしちゃうね。なるにドボンさせてあげたいって書いてある。本当にドボンしちゃったよありがとう。レインボークッキーが出たよって。レインボークッキーだと割りたくなるよね。でもこれ割らないと次のあれもらえないもんね、クッキー多分。さあ次は、次は56分にやります。こんばんは。ピッ、なかなか大変だ。あー、そうだね、今日明日もあれだから、劇場だからこの時間は多分できる、明日もできる。あ、配信は分かんないけど保証はできんが、明日はでも私早起きっていうか、うん、早起きって思ってるんですけど、9時に始まるっていうことで、そうリハーサルが、だからちょっと早起きと思ってる。9時に始まるからね。そう、なんか言うねんって話なんですけど、そうだからってなると、そうね、だから合間合間で やります。ドボンは何時起きだってどうしようかね。9時に始まるからね、何回言うねっていう。9時は遅い？じゃあ9時に始まるんだよってことはいろいろ考えるとってね、なるじゃん。なるは早いと思う。やばい、手応えがない
手応えないのに全員なるカードですね。ありがとうございます。くじ置きは遅い遅い、うん、くじ置きもまあ確かに普通でも9時よりは前に起きなきゃいけないからね、明日は絶対に何時に起きようって感じですけど。時間合わせじゃない方がいいかもって。本当ポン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 やっていくしかないかな。確かに私もわからない、どうやったら効率がいいのか。でも時間合わせでもポイントもらえるもんね今回。わかんないけど私もね、あの文読んでないちゃんと読んでないちゃんと読んでないけど、どうやったらポイントもらえるんだっけなっていう。だから教えてね、この方がいいよってあったらじゃんじゃん教えてください、どしどし。ドロー2使っちゃいますね、ごめんね。くっ、うわうわうわ、押しと当たるとポイント高いよってね。ってことはポイント、あーどうですか、全然どうぞ。うわうわ次いきます。次は11時ぴったりにいきますか。あー間を空けない、あー確かにね、もっと詰めてく、ありあり。でも次はとりあえず23時にする。iPhone の時計というか、なんか時間って調べると出てくる、うん、自分の携帯だとなんかちょっと遅れてたりするらしいので、なんかねサイトがあるんですよ、時間って調べたら出てくる、うん、今なるちゃんとドボン当たらないからって話で5人で電話し会議してる、どんな会議やねんどんな会議やねん。あ、確かに待って、今日も待って、私確かにあれじゃん、今言われて気づいた、あれやりますってさ公式で出してないね、あのメールでは今日配信しますって言ったけど、あのツイッターでは言ってないです今気づいたやばつっことで、皆さん今から配信してまーすって拡散しといて、やばい。確かになんでやらないんだろう、本当に気づいたら配信してた、それがめっこ、確かにやっちまった。ちょっと覚えてたんだよ、でもメール書いてる時覚えてたんだよ、あ、なんかツイッターでも言うんだったって。でも残念残念、いやー、そう今からでも遅くない、ごめんなさいやばいね、確かに私の、あ、早い、ドボン早っ。私のフォローしてる人と私のメールを見てくれた人しか多分来てないですね今日の配信ってことは、うん、終わりました、あっという間。次はじゃあ刻んでいくとしたら
23時じゃあもう刻むからね、2分にやります。23時2分刻んでくよ。23時2分、あの変えられないんだけど、ちょっとテロップ頑張って。ちょっと間を空けてきたんですけど、刻むことにしました。もうちょっと効率よくやっていこうってことで、そっちの方がいいのかな。終わってない方はまた次回を目指してもらって、はい、お願いします。刻みます。あ、うん、お、なんか手応え。あ、一人だけだ。あれれれれあれれれれ、でもありがとうございます、よろしくお願いします。むずい。不在ですって、それな。スキップです。いい感じです、いい感じです、いい感じです、スキップです。ペンライトおもろい。じわじわ。あーやばい、また欲張っちゃった。今カード引いちゃったよね、持ってたのに。ドボン目指しちゃうから。でも引いちゃうよこんなのって。引いちゃダメなんだけどね、なんか自分の手札を一枚にしたくないっていう。あ、本当にドボンできちゃったね。ドボン狙っちゃうのよね。ドボンできたからよかったけど。次いきますね。次はじゃあ、4分にいけるかな。4分にいきます。口で言ってる、もう口で言うね。この文字あれやわ、文字にするとあれやねん、もうあっという間になっちゃう。あと10秒だもん。4分なんて。4分です。もう口で言うね、間に合わんわ。もうすぐやで、こんなんすぐや。すごい、ちゃんとついてこれてるやん、すごい。あ、いけるんだ。こんなにみんな意外と対応できてるんだね、すごい。どうもどうも、できてる方もいる、ありがとうございます。難しいですね今回は。難しい、みんなすごいね。はい、確かにすぐ終わるときはすぐ終わるよね。自分出してないんですけどって急に終わったりするもんね。わかる。うわなあ。うわあ、さっきそのカード欲しかった。にょーんだって。誰にょーんって。あ、ドボンだ。頑張るぞ。次は6分いける？6分に行きます。皆さんすごい、2分おきにできてるよ、すごい。2分おきななんてもうめちゃくちゃよ。2分おきよ、みんなついてこれてるかい。あ、来ました、10コインです。10コインって少ないよ。6分です。ハートなくなった。だってまた今度、もしくは課金。いや、今度で全然無理はしないでください。4、3、2、あ、いいんじゃない？来たんじゃない？
こんにちは、あれ一人だけかもなるのカードどうもこんにちは CM を見ればハートもらえるって、確かに。ごめん、でも私はあれやね、無限だからね、それは申し訳ない。確かに8です。さっきの試合長引いて間に合わず、大丈夫、2分後にまたやると思うから、私も長引かなければ。ないよそれ、ないよ、上がられそうやな、上がりですねっていう意味では、まあ次の試合すぐ行けます、すぐ行けます。皆さんありがとうございます。そう、私も無限だからこそ私もいっぱいプレイしようと思ってるよっていう意味では、いろいろやってるよ。朝起きてからやってるよ。朝起きてドボンやって、ドボンやりながら今日も着替えたりしてた次8分にやります。2分おきにできてる。8分です、8分にやります、よろしくお願いします。8分にやります、よろしくお願いします、よろしくお願いします、お願いします。あと少しです、8分です、どうも。 Yes、 来たんじゃない。あ、2人の方とお会いできました。こんばんは、よろしくお願いしますいや、今日何日だ、何日だっけ、19でしょ。8月ももうすぐじゃんね、そんなこと言ったらやばい。そしてすぐ8の日って言って8ポーズしたら、もう8の日ももう終わってしまって、次はなんだって感じか。説明するとすぐだね。あ、ドボンじゃない、ドボンされちゃってるやん。次行きましょう。次、とだって、10分って言おうとしたんだけど、とう分にやります。10分、ね、1年はあっという間よ、本当に。大事にしていこうな。コメント変えようかな。来ました、10分に行きます。皆さん10分に行きます。やばい、ちょっとコメント返したら10分になりそう。いける、じゃん一人しかいない、なんで。多分押してくれてる人他にもいると思うんだよな。どうも、今日残業で疲れ旅、もう疲れてるね完全に、もう疲れ旅ってどういうこと、文字も歌もちゃんと打っててないよ。それはもう寝た方がいい寝てね。すごい、ドロスリーいらないよ。でもいいよ、ドロスリーを投げてくれたからには試合が長くなろうがやっていくぜ。ナナシのパラダイスでナルのカードの人おった、優しい。ナナシちゃんのファンの方かな。あ、ペンライト持ってるん、
ほんで泥水投げてんの面白いね。ネイル可愛いだって嬉しい、もうずっとこうしてたいぐらい嬉しい。ネイルしたら確かになんか気分は上がりますよ。はいや、ドボンされちゃったね。お疲れ様です。次行きます。次行きます。12分行けますか。厳しいかな。12分行けますか。私は行きます。多分結構すぐだけど、ドキドキしますね。12分行きます。12分行きます。行きます。もう行きます。すぐやね。行ける？あー生きてる。二人いました。ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。定食、名前が定食なんだけど美味しそうな定食ですね。好きな定食の名前ですか。それは見てるかな。油淋鶏定食だって。なるほどね、油淋鶏ね、美味しいねみんなドロースリー投げてる。やばい、ドボン。 Kのドボンほどなんかいいものないね。次行きます。次行きます。14分いける説。14分、ちょっとゆとりができた。私はクッキーでも割ろう。来ました、ルベライト。じゃあ名前変える。名前変えよう。すごい絶対押したことないあのコメントにしよう本州っていつ使うんかなっていう意味で。皆さん14分にやります。スピード感ある。そう、早くなると逆にさ、なんか喋れんよね。このなんか喋れてるかな私。やばい、待って、やばい、待って、やばい、やばい、間に合うか。え、ちょっと ずれたよね私今。ごめんなさい、誰もいないですやばい、ちょっとずれた今。ちょっとね今あれだね、完全に気抜けてたかも。あ、誰もいないです。私のカードは誰もいないです。どうも申し訳ない。今ねもう完全にこちら側のミスです。こちら側が100悪いです。もう本当に申し訳ない。真面目にやってくれてる方には申し訳ない。すいません。追いつかなくなってきたらちょっと早すぎるかなやっぱり。確かにこの試合長引きそうだな。でもうん、タイムラグあるね。ずれるよね。うわー頑張って。うわー泥つきた。うわめっちゃこの肩あのドロー2とドロー3投げるやんって肩がいらっしゃいます。終わりそう。終わった。とにかく回した方がいいよ。じゃあもう私はこの2分置きを守ってやっていきます。ということで次は16分にやります。もう30秒ぐらいしかない。すぐだ、走るぞ。指頑張れ。16分にやります。なんで本州だって、なんか使うこと絶対ないだろうなっていうあの文字を選んでやってます。急げ力を回すんだ、急げ決めるぞ賞味期限。
人いた、一人いてよかった。いいね、なんかすごいいいかも。今までよりテンポがだいぶいいですね。いい。心が折れたので寝ます、だって。うーん、当たんなくってってこと？それは確かに当たんない。なんでだろうね。秒数指定した方がやりやすいですかね。確かにその案もあるんですよ。でも一緒だよね、結局は。結局は一緒だもんね。むずいね。どうやったら合うんだかね。上がりを目指しましょうって言われた。どうやったらいいんだかね。難しいな。だ、1秒も難しそうなんだよ。難しいんだよね。ドロースリーごめん、投げちゃうね。あ、持ってた。すんごい1人増えちゃったけど、やばい。これくんじゃない。どこに行けそう。あ、いけないか。なるほど。うわ、やばい。今回ちょっと長い、長いっす。試合長引いてます。こちらキーない。難しいね。当たるといいけども。まだ油断できないですね。そうですね。長期戦だ、やばい。長いな、この試合多分。ごめん、コーヒーなっつってごめんめっちゃ投げたわ、ごめんなさい。でも上がります、絶対に。私がくっ、いや上がれそうよ。いけそう、いけそう。イエス。ドボンやばい、2分経ったよね。次じゃあ20分にやります。結構遅れた。20分にやります。よろしくお願いします。長かった今。結構長かったな。長い試合もあります。ボーナスタイムです。20分。18分に初めて会いましたって。え、どういうこと。あ、このタイム合わせで。それは良かった。20分に行きます。次は20分に行きます。いや、うん、え、え、あ、どうじゃ一人いたちょっと難しいのかな、やっぱね。うん、ありがとうございます。なんでだろう。みんなさ、ちゃんとサイトのやつ見てる？見てるよね。なんでかな。難しいな。全員なる推しの世界があるのも嬉しいんだけどね。うん、こっちも一人って。ああ、今日はお昼に会いましたって。出現してますからね。出没してますからね、ちょくちょく。
ほど。うん、キャー、あー、おー、飛ばして飛ばして戻って戻ってって今やってたよ。んで飛ばす。なるほどですね。わあ、やばい、また引いちゃったな今。すいません、上がりを目指した方がよかった、すいません。あー、でもドロスリー投げますね、すいません。ドロースリーの罪悪感結構あるんだよな私。なんかなんとなく長いです今回も多分。ああ、ドロースリー最近会えてませんって。会えてる人もいるんだけどね、その差は何なんだ。お、ナイスドボンです。じゃあ次は23分に行きます。皆さん23分です、23分に行きます、23分に行きます、23分に行きます。私が間に合わないかもしれない。待って、いける、いけるよ、いける、いける、はっはっいいよ、会えたよみんな。あ、一人だったももちゃんが自分に見えるんよ、ショートすぎて。自分もショートの写真あるからさ、マジももちゃんが自分に見える。やっぱ全員なる推しの世界もあるって、ありがとうございます。3日前に会えたよ、ありがとう、頑張るぞ。言われたタイミングが23分でした。え、そんな時差あるんだ、やっぱ時差がね、確かに時差言われるとな、確かに。そうか、ってなるとやっぱもうちょっとねペースがダウンした方がいいのかな。うん、難しいところです。サイト何見てるって、はサイトは、そう、ちょっと待ってね、終わってから見るね。40秒くらい先言った方がいい、やっぱそう見越して言った方がいいんだろうね、確かに。30秒前なら大丈夫。なるほど、みんなもあれ、すぐ終わったらすぐスタンバイしといてね、もうあのなんだっけ、スタート押せる状態に持ってっておいた方がいいかもね、早く終わった人はね。うん、時差がやっぱりあるらしいので。ね、いやもうドボンが今も作業みたいになってるよ今でも。で、楽しい楽しめてないというか、いや楽しいですけどこうやってこうやってこうやってってなってる。うん、ペース上げるのも大変です。ドロースリーです、ごめんなさいね、投げます、頑張れ頑張れ、よかった、ないけどね。もう準備できてます。で、結構待って、これ長引いてるねこの試合も。うん、厳しい。もう押す準備できてます。早っ、キャー、誰か上がってくれ、もうこうなったらっていう長引き具合。勝つんだよって
出して、あれ固まってませんか落ちてる方いる多分たまにあるよね、落ちるとき。わっ、ドボンだ。ありがとうございます。次いきますか。次はじゃあ27分30秒急に刻んでいく。27分30秒です。さあ初の刻み、刻みの刻み、いけるのでしょうか。ちょっと早速やってみよう、実践あるのみということでやっていきたいと思います。27分30秒をやってみたいと思います。皆さんよろしくお願いします。あ、サーバーの名前なんだこれは。 NICT っていう感じで書いてありますね。27分30秒で行きます。27分30秒でございます。ちょっと間を空けてみました。27分30秒。はっ、どうだ、一人いらっしゃいました。ありがとうございます。どうもこんばんは。こんばんは。なるのカードありがとう。スキップしちゃいます。頑張っていこう。欲張ったね。全員なる推しのとこもあるって、ありがとう。30秒じゃ来れてるんだね実は。みんな欲しがっちゃった今。ドボン、ごめんね。初めて会った方だと思う。ありがとう、ドボンちゃった。次はじゃじゃん、29分30秒でいきたいと思います。29分30秒でいきます。皆さん29分30秒でいきます。よろしくお願いします。うん、29分30秒。5秒で鳴る推しが鳴る推しにドボンされたのを見たって目撃情報が来ております。すごい、5分で話が終わったんだね29分30秒です。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はっ、いい手応え来た。わー、一人ずつ一人ずつお会いしてる。そう、よろしくお願いします。こんばんは。ピッ、なかなか大変な戦いです。こちら2人います。推しが全員バラバラ、すごい。やっぱいろんな人が意外と同時推ししてるんだろうね。めっちゃペコペコしてる。ごめんね、リバースします。リラ推しのナルカードさん、嬉しい、ありがとう。リランチの皆さん、当たらないと寝れないってやば。数やるしかないじゃん。お、一緒にドボンできたね。やったじゃん、ダブルドボンでした今。次は32分にやります。32分0。
42分にやります。なる押しいなかったけど上がれた、ありがとう、お疲れ様です。ドボンドボン。そうね、髪の毛ほどこうか迷うよ、迷ってはいる。よいしょ、今日もこの間と一緒になっちゃう。トリプルドボンはまだお会いできてないです。トリプルドボンの現場行きたいな、それ行きたい。来たんじゃない、一人だ、一人ずつ会ってる今、すごい。一人いらっしゃいます、私のカードの方、ありがとう。いくよ、おーおー、全員なる推し、いいね。いやー、うわ、やばい、なる推し多い世界もあるのか、嬉しいけどね。やば、ごめん、ドロスリー2枚になっちゃった、ごめん、全然画面見てなかったから。そんなことにないのよ。わ、上がりだ、終わりました。次は34分30秒でいきます。34分30秒でいきます。皆さんよろしくお願いします。34分30秒、負けられません。34分30秒、よろしく頼みます。頑張るぞ。なんじゃない？お？お？誰もいない。誰もいない。冬の海は独り言が似合いすぎて。なんでこんなに会えないんだろう。会いたい会えない私たちはすぐそばにいるのにっていう感じです。ドボン、早かったね今のドボン。次いきます。36分30秒、刻んでいきます。刻みます。心はそれ以上離れている、この手を伸ばしたって触れられないぬくもり、愛は雪の中で眠る。30秒だよみんな、36分30秒。
ない会いたい会えない残念残念それは残念。間に合わないので次に会いましょうだって。次に会いましょう。自分以外なる推しだって、自分もなる推しになってってこの間も言いました。ごめんなさい、同じこと言ってたよ。タイミングずれるのかな、ちょっと合わないですね今日は。うわ無理じゃない、バーストされちゃったんですけど。全員3出しちゃった計算しましょう皆さん、誰も得しないです。さあ次の試合に行きたいと。次は38分30秒でいきたいと思います。38分30秒。真夏の日差しを浴びながら、まるで恋人みたいに近い夢の中で会えない。なんで、なんで会えないんだ。ちょっとよくわからないですもん、なんで会えないのか。会えません、キャー。私も早く終わらせてみんなとプレーを一個でも早くやろうとやってみます。はっ、8です。どうかな、うわ、なるほど。ちょっと一回更新しよう、確かにそれも大事。あーもう上がり目指せばいいのにまた引いちゃった、すいません。もう癖で、癖がすごい。ダメだダメだ、私が悪い説出てきた。ありがとう、ちょっともうドボンしてくれてありがとう。次行こう。次は41分に行きます。あれ41分だとすぐか、41分でいっか。41分、ちょっと私も時間を合わせられるように、合わせられるというかちょっと更新しよう。なんか早くならないかなってタップめっちゃしちゃうんだけどすごい携帯を煽っちゃってるよね。はい、もう5回ぐらい今ちょっとページを新しくしました。41分に行かせていただきます。よろしくお願いします、よろしくお願いします。41分でございます。41分、よろしくお願いします。まもなくです、まもなくです、お時間です。来たんじゃないうふって言っちゃった一人来れてないよりは来れてる。あれあれれれれ、一人今日当たりませんって。なんでなんでなんで、でも一人当たったよ、なんできついどうして当たらない。3人なる推しとかねえ、なる推しの世界いっぱいあるやん。どうして私はそこに入れないんかな。
どうして、どうして、うわっ、ドボンだ。まあとりあえずいいだろう。次、次は42分45秒。もう意味わかんない。やばい、間に合わないか。みんな43分にしとくか。43分でいきます。失礼いたしました。43分でいきます。すいません、43分でいきます。やばい、4人なるおしで戦ってんのシュールよね。やばいやばい。お、カードのレベルが上がった。43分です。熊本県の番号、確かにこの時間は人が多いんだよって。確かにそれもある。みんななる推しって嬉しいけど、私はなんでだ、一人や。一人ずつを会いに来てくれてるって感じ。お話し会かっていう感じで一人ずつ接しております。なぜか全員ナルオシの世界に連れてってもらえません。まもなくです、お時間です。来い、来たんじゃない。はっ、3人会えたよ。すごい、全員ナルオシになった。やったー、わーいわーい、久しぶりに全員ナルオシだ。やったやった、できたできた、できたよ。しゃー、やっていきます。かっこよくカードを出そう。え、あ、いいよ、ドボンして。え、なんで、絶対今ドボンできたやん。いいのに、そんな。今全力でカード出したら、あ、来た、ドボン。よかったのに、今優しい方がいたね、感じ。ありがとうございます。次行きましょう、皆さん。次は45分に参りたいなと思っておりますが、いかがでしょうか。45分に行かせてもらいたいなと思っております。45分です、皆さん。45分です。なるおしと当たったけど、みんななるちゃんいないから、みんなペース早くして終わらせようとしてるの。面白い。確かに、とりあえず早く終わらせなきゃってなるよね。いや、なるおしの世界行けました、私も全員。あ、まもなくです、お時間です。来い。2人やった、4分の3。私1人ヤッホーサッホーなんですけど、すごいすごい、いいよ。さっきより調子が良くなってきました。どうもどうも、こんばんは皆さん。やってまいりました。あ、ナルオシの世界にいる人もいる。いやいやいや、こんばんは。すんごいペンライト持ってる。え、ドボンだって、早っ。え、私1枚もカード出してないんだけど。たまにあるよね。すごい、もう終わりました。私終わりました。皆さんいかがでしょうか。私早いよね、今終わったし、終わったの。次は46分の世界に行こうかなと思います。あ、違う、46分は今だ。47分の世界に行きたいと思います。皆さん、47分の世界に行きます。よろしくお願いします。すぐです。47の素敵なあの街へ歌を歌いながら愛に行こう。大好きな車に乗ってワクワクする
くなる。北海道、青森、岩手、宮城、秋田、山形、福島、茨城、栃木、群馬、あ、まもなくです、お時間です。はっ、全員なるのカードです。やりました、ありがとうございます、ありがとうございます。やったね、やったね、みんな全員なるの世界でございます。わー、目指しましょう。目指してるんですけどね、さっきから上がりを。さてどうなるこの試合は。くっ、ないよないよ、やだよ。調子いいよって確か、あっ、ドボンされちゃった。すごい勢いのいいドボンでしたね、ありがとうございます。次行きたいなと思います。次は49の素敵な街へということで、49分に行きたいと思います。49分です。もうすぐ12時だ。本当だね、あっという間に12時でございます。どうしよう、49、あ、まもなくです、お時間です。来たんじゃない、あ、お一人様です。会えただけでもよかった。また一人もいないだって、それはやばいね。あれれ、出るカードがないからです。パスです。頑張れ。待機してたら間違って早く押してしまった。わかる。やっちゃうよね、たまに。私もね、言っといてやったりするから。よくない。あ、もうドボンじゃない。そのまま。はい、ということで続いては51分の世界に行きたいと思います。皆さん51分の世界に行きたいと思います。よろしくお願いします、よろしくお願いします。なかなか当たらないですね。皆さん元気にしてますか。51分に会いましょう。私を連れていて51分、ラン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 、ハートなくなりました。つらい、それはつらい。51分です。エイトメンは方言で喋ってほしいよね。熊本の方呼んできてください、そしたら喋れます。あ、間もなくです。はい、お時間です。来い。おー、二人に会えました。やばい、残りもう時間が間もなくなのよ。時間が間もなくなの。やあやあ、こんばんは。ナイス、ありがと
なるほど。いいよ、ドロスリー。でもドロスリーあげます。ごめんね投げまくり。リバースです。リバースです。お、ドボン、やったね。じゃあ次の世界に行きたいと思います。ありがとうございました。続いては53分30秒の時間に行きたいと思います。53分30秒刻みます。CM のボタンを押してしまった。間違えて CM ボタンを押してしまった。ちょっとやめます。よいしょ。53分30秒に会いに行きます。名前呼べる、だって呼ぶ呼ぶ。残り5分になったら呼ぶね。次の試合だな。いや、うん、次の試合だな。53分です。30秒です。53分30秒に押します。お、間もなくです。お時間です。あ、やばい、なんかちょっと固まったけど大丈夫？元気出して。あ、一人を会えた。一人会えました。ありがとうございます。どうもこんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。会えました。メンバーが CM 見ると何もらえるか。いや、ハートもらえますよ。ハートがもらえます、私たちも。でもハートは十分あります。